をさえ動けば、くそ！なんとかできれば。ち、しゃあねえな。この俺様がとっておきの技で華麗に倒してやっから。お前ら、フォローしな。何その疑いの眼。この状況で冗談言わないっての。早くロイドの火星に行きたいだろ。しょうがないね。必ず決めろよ。任せなさい。行くわよ。アグリゲット。さあ。お姫様が囚われてる部屋って感じじゃねえな。潜入ミッションは慣れてる。道案内は任せろ。任せた結果がこれ。うるさいね。たまには勘が外れる時だってあるんだよ。今回が初めてじゃないのでは。時間がないわ。二手に分かれてロイドとコレットを探しましょう。了解。シナ、ちょっと、なんであんたが決めんのよ。一緒のチームだね。そうですね。さあ、私たちも出発しましょう。父さんなわけないだろう。俺は信じない。信じられない。実の息子にここまで否定される気持ちはどんなものだ。おい、何度か言えよクラタス。テセアラとシルバラント、二つの世界でわずかなマナーを奪い合うシステム。もはや必要のないシステム。
二つの世界をあるべき姿、一つに戻すタイミングはすでに訪れている。クラトス、精霊の王オリジンを解放し、世界統合を成し遂げるのだ。世界統合、二つの世界が同時に幸福であること、それはお前の息子の悲願でもあるのだぞ。冗談にしたって趣味が悪いぜ。お前が信じようが信じまいが、そんなことはどうでも。なあクラトス、嘘なんだろ。嘘じゃないんだとしたら、なんで、なんで俺たちを裏切ったんだよ。なんでコレットを苦しめるようなことするんだよ。回収を急げ。大丈夫か。休め。ディザイアンが人の命で作った石なんて使えるかよ。母さんは、母さんはこいつのせいで。引け。誰が傷つけたくない。
父さん。天使の羽、イワン、お前も。クラタス、あんたたちは一体何者なんだ。俺は何者なんだ。俺は何を信じればいい。ロイド、しっかりして自分を見失わないで。これと誰の血を引いていても、どんな生まれだったとしても、ロイドはロイドでしょ。天使になっても私は私だって言ってくれたのはロイドだよ。たかだか親父程度のことでぐらついてんじゃねえ。何を信じればいいか。だな、ふざけんな。信じることを信じ続ける、そう言ったのは嘘っぱちか。俺を失望させんなよ。ゼロス、行け。巫女を守るために強くなりたい、お前はそう言った。あの言葉がまだお前の中で生きているなら、その言葉を信じればいい。逃がすか。行け。ロイド、モレッツを助けるのが先だよ。どうです、ニコのマナの味は。ようやく調整し終えたマーテル様の器、絶対に渡しませんよ。世界を救うどころか仲間を助けることもできない、まさにニコは愚かなる罪人というわけですな。ごめんね、ごめんね、みんな、ごめんね。違います。悪いのはコレットさんじゃない。コレットさんは悪くありません。悪いのはミコに犠牲を強いる。世界のシステムです。何？プルセア、プルセア。エクスフィアの苗床の分際で。
こうなったのは全て巫女のせい。恨むのなら私ではなく、ここにいる愚かなる罪人を恨むのですな。違う。コレットさんは悪くない。ありもしない罪を。なすりつけないで。約束したよな。あの出来損ないのペンダント作り直してプレゼントするって。こんな形になっちまったけど一生懸命作ったんだ。お前の笑顔がもう一度見たくって。戻ってこいよな、コレット。コレット。そう簡単には私はせぬぞ、小僧。バーテル様の器はユグドラシル様のものだ。そう。貴様、裏切るのですか。俺様は気まぐれなのよ。チナ、やってるよ。ダメだ、制御できない。チナ、魔人剣だ。もうアリシアのような思いをする者を増やすわけにはいかんのだ。そうさ、コレットは僕たちと一緒に帰るんだ。剣に秘められし七色の裁きを受けよ、プリズムスタード。くそー、みんな、そのように
粗雑で醜きものに取り除いてくれるわ。やめろ！トレット！トレット！それから今まで会ったこと全部話してやるよ。仲間だって増えたんだぜ。みんなが協力してくれたからやってこれたんだ。いっぱいいっぱい話してやるよ。思った通り、コレットちゃん可愛い声だな。ちょっかい出すんじゃないよ。コレット、お帰り。あの時瓦礫が落ちてこなかったら、お前はどうしていた？息子を見殺しにしたか、それとも手料理作ってくれるってよ。味の保証はないけどな。お前は間違うな。器を奪われたか。ユアンは取り逃がしました。分かった、下がってよい。はっ。使えぬやつ。そのように言うな。クラトスは私の古い仲間だ。恐れながら、何故鉱山であの者たちを始末なさらなかったのでしょうか。息の根を止めておきさえすれば、このような事態には。出過ぎたことを申しました。
様。もう少し待っていてください。一つだけ確かめておきたいことがあるのです。国王陛下、精霊のオリジンの解放、そしてテセアラとシルバラントの統合という新たなる希望が見出された今、両世界の平和のために尽力を惜しまぬことこそが文明世界の王として、いいえ、人としての責務であるかと存じます。陛下、何卒異世界の者たちに調査続行の許可を、そしてゆえあって獄に着いた罪人に寛大なる恩赦を。いい人だね。え？ん？そうだな。世界統合か。テセアラとシルバラント、どっちも救える方法があったとはね。具体的に何をどうすればいいのか、雲をつかむような話だけど、協力してくれるか。当たり前だろ、野暮なこと聞くんじゃないよ。ありがとう、シーナ。お前ほんといいやつだな。精霊の王オリジンだっけ。この世に知らない精霊がいるっていうのが尺なだけだよ。悪ぶっちゃって。クルシスは巫女の奪還を狙ってくるだろう。巫女と共にいれば奴らと接触できる。人の命をもてあそぶクルシスを絶対に放置するわけにはいきません。残留決定ね。ねえ、俺様どうしようかな。よし、それじゃあ多数決取ります。俺様に残ってほしい犯人は手を挙げて。あ、プレセア、そこのレモン取ってくれる？お、どうぞ。ありがとう。さーて、冷める前にいただきましょうかね。ゴー！はーい。俺様これとじゃ一生ついてく。決めた、今決めたから。ゼロス、ありがとな。お前のおかげで王様の許可ももらえた。よせよせ、野郎に礼言われたって嬉しくもなんともねえから。ありがとう。だから信じることを信じ続けろってマジで聞いたぜ。俺さ、お前のこと適当なやつだと思ってた。女ばっかり見てて。うん、いつもニヤついている。言い過ぎ、全部思い違いだった。うん、悪かった、許してくれ。これからも俺がへたれた時にはガツンと頼むな。私も。え？ね？だあ、お飯だ、飯食おうぜ。おう。うん。雪か、通りで寒いと思ったよ。そうだよね、寒いよね。嬉しそうだな。だって寒いってわかるなんて嬉しいんだもん。冷たい。そっか。うらー、バカミコー、どこ行った。私の札に落書きしてどうしてくれんだい。シーナ、落ち着け。
巫女は今外出している。じゃあ代わりにあんたが消しな。私が？うるえ。みんな素敵な人たちだね。ああ。私が心をなくしている間に、いろんなことがあったんだね。ああ。ごめんね。コレットがいなかったら、あいつらとも出会えなかった。だから、ごめんなんて言うな。コレット。でも、クラトスさんのことは。私たちのこと、何度も助けてくれたよ。ロイドのことも守ってくれたよ。きっと、クラトスさんはロイドのこと、大切に思ってるんだよ。素敵な、お父様だよね。ありがとな。大丈夫。あいつが父さんだったってこと、今はもうそんなにショックじゃないんだ。え？思うんだ。クラトスにはクラトスの考えがあって、ユグドラシルに着いたんだって。巫女を守るために強くなりたい。お前はそう言った。あの言葉がまだお前の中で生きているなら、その言葉を信じればいい。今度会ったら、いや、会うことになるんだろうけど、その時はあいつが何のために戦っているのかを聞いてみたい。全てはそれからだ。急ぐと危ないわよ。何故奇襲攻撃を事前に報告しなかった。クルシスを、ユグドラシル様を裏切るつもりかい？安心しな。俺様はいつだって強い者の味方だ。シーナとゼロスには呆れるよね。せっかくのコレット復活パーティーが台無しだよ。まったくだわ。買い出しまで行かされて。でもコレットが元に戻って本当よかったね、姉さん。ええ、そうね。早くイスリアに戻ってロイドたちと遊びたいよ。誰？あ！
ねえ、君、大丈夫？ねえ。この傷は。ねえ、君。返事してよ、ねえってば。ミトス、僕は、僕の名前は。ミトス。